皆さんこんにちは、アランです。今回は春の定番と言ってもいいでしょう、この植え替えを行っていきます。今回はもう大量に植え替えを行っていきます。前回前々回と、石化、それから特大のソマレンセ、ちょっとね、普通じゃないと言ったらあれですけど、まあちょっと変わった株たちの植え替えを個別に紹介してきたんですけども、今回はまとめて全て行っていきます。総数はね20鉢となります。まあ、種類もグラキリス、マカイエンセなどの、パキポディウムをはじめ、アデニア、それからコミフォラなどの、植え替えを行っていきます。今回植え替えを行っていきます陶器鉢ですね、ご覧の数頑張って揃えました。まあ、こういう個展で買わせてもらった姫野さんの陶器鉢、それから、こちら宮下翔太さんの、植木鉢ですね、それから沼野さんの植木鉢と、青坊主さんの鉢がこう並んで、総数がね約20鉢と、もうこれだけでも、まあ壮観と言いますか、もう眺めていられるんですけども、ここにさらにプラスアルファして、自慢の植物たちを植え込んでいきたいと思います。まあね、陶器鉢コレクションでも紹介しきれていなかったような作品もあるので、この機会にぜひと思って紹介してます。ではね、早速植え替えを行っていきます。まずは小さいものから、こちらグラキリスですね。これは2021年の冬に、大正堂さんで買ったマダハイさんの株になります。その時ベアルートで買ったんですけども、まあそれから半年経っても根が出ず、全然ね発根する気配がなくて、2回リセットして、それでもね根っこが出ずに、ちょっと悩んでたんですけども、もうちょっと諦め気味に外に出したら2日で発根しました。もう僕自身が驚きました。あんだけ半年も苦労したのに、ただ外に出しただけで、発根して、もうねびっくりですよ、もう本当に。でも本当に発根してよかったです。こちら2つもうね本当に形がいい。こちら2株目もその時に購入した株なんですけども、もう本当にね選び抜いて、買ったグラキリス。あまりこのサイズのグラキリス僕購入しないんですけども、まあね形が良かったので、そそられて購入しちゃいました。まあその2株とも無事発根して良かったです。こちらはね日本枝のグラキリス、チョキみたいな感じで可愛くて購入しました。これもね割とすぐ発根してくれましたね。これはイサロさんで購入した株になります。この時はねこれのサイズの、グラキリスを、数株購入したんですけども、まあ自分で見て選んで買ったせいか、まあ全て発根してですね、すごい成績良かったです。まあ、全て発根した上に全て形がいいので本当に良かったですね。これもそのイサロさんで購入した株になります。まあ、形こそちょっと細長いですが、赤肌でちょっとね幹が、螺旋を巻いてるような感じで、まあ、それも特徴的なのでこれ購入させてもらいました。これはね買った時ちょっと柔らかかったんで心配だったんですけども、まあね腐りっていう感じの柔らかさではなかったので、まあリスクを負ってでもちょっとこの質感の株購入したかったので、購入しちゃいました。まあ、それもね無事発根してよかったです。これは一本枝で先端がちょっと分かれているような株、まあ、カブトムシの角みたいな感じでかっこよくて購入しました。一本枝なんですけども、しっかりね幹が丸くて形も良くて、素晴らしい株です。
僕もう一個一本枝のグラキリス持ってるんですけども、それよりかはちょっと一回り小さいぐらいな感じで、いい感じですね。やっぱりいいのはいくつあってもいいですから、購入できてよかったです。でこのイサロさんで買わせてもらったシリーズは、まあ、こう手乗りサイズっていうのもありまして、ちょうどねあの青坊主さんの鉢がまだ何も植えていないものがいっぱいあったので、そちらに植え替えを行っていきました。この4点がですね、今手元に残っていた、イサロさんの株になります。はい。で、こちらはもう荒々しい肌と、それから真横に伸びる枝。おそらく現地では崖で生えていたのかなと思う感じの株になります。で、合わせる鉢はですね、林田ドロローさんの鉢になります。まあ、この RPG 感あるマガマガしさと、この株の表面が相まっていい感じなのかなと思ってこちら選択させていただきました。続いてこの変な株もこれグラキリスなんですよ。はい。やっぱ変なのを一時期集めていた時期がありまして、その時に購入したやつですね。これもねちょっとなかなか発根しなくて、3ヶ月経っても発根しなくて、一度リセットをかけてその後、無事発根した株になります。グラキリスなんですけども、こう縦長の、姫野さんの鉢に合わせてみました。まあ、グラキリスっていうとこう何て言うんですかね、僕の中では、浅い丸い鉢がちょっと合うんじゃないかなと思うんですけども、あのグラキリスに関しては、ああやったちょっと縦長の鉢が合うのかなと思ってあれにしました。でこちらは丸いんですが、パキポディウムエニグマティクムになります。まあ、珍しいパキポディウムですね。でこれは手根を切らずに発根管理したんですけども、ちょっとね今になって後悔するのは、もうちょい手根短くすればよかったなと思っております。まあ、ご覧のようにちょっとねこの鉢には斜めにしか植えられなくて、でもちょっとこの丸いエニグマとこの丸い、こちらも姫野さんのブラックスターなんですけども、まあ、これに合わせたくて、植え替えを行ったんですが、まあ、ちょっとね斜めにセットせざるを得ない感じになってしまったので、ね、シコンカットしてやればよかったなって思う株でしたね。こちらはグラキリス。これも、シコンに対して枝が横に伸びているタイプのグラキリス。先ほどの荒々しいグラキリスと比べて表面がすごい滑らかな感じですね。でこちらは手根を短くカットしておりますので、こちらの浅鉢にも植えていきます。手根短いとやっぱり浅い鉢にも植えられるっていうメリットがあるので、こう何で言うんですかね、結構リセットをちょっと考えるところはあるんですが、やっぱ短い方が管理しやすいので、まあ、勇気を持って、短くカットすることをちょっとね僕はおすすめしたいと思います。はい、こちらはマカイエンセですね。もうこのなんて言うんですかね、気持ち悪いというか、あのいい意味でね。でこのソフビ感、なんかこう怪獣感がないですか、このマカイエンセって。すごいそこが気に入って購入して、ベアだったんですけども、まあね無事発根してよかったです。こういうなんかあの唯一無二な感じの株って結構枯れやすいんですけども、なんかね僕の中でちょっとこういうのは戦績悪いんで、ちょっとねドキドキしながら発根管理してたんですが、無事ね発根してよかったです。はい、これに合わせるは姫野さんのキメラ。ちょっとね縦長の魔界遠征に縦長の8
浅い鉢に植えるよりかはこの縦長の鉢に植えた方がこれに関しては合うんじゃないかなと思ってこうさせていただきました。はい、続いてこちらはエニグマティクムですね。先ほどの、丸いエニグマと違い、こちらは、枝がいっぱい出ているタイプの、エニグマになります。これも先ほどの魔界遠征と同じ時期に購入して、ずっと管理してたんですが、これはね、空中発根してましたね。用土と株の間に隙間があったんですけども、そこから地面に向かって、用土の表面に向かって枝を伸ばしておりました。なんでね、こう土をどけたり植え替えたりそこから確認することなく発根を確認できた、すごいな、楽と言ったらあれですけど楽な株になりました。これに合わせるのは、タケローポットですね。僕が唯一持ってるタケローさんの鉢になります。はい、続いてはこのグラキリス。こちらもね、手根に対して枝が真横に伸びているグラキリス。これに関してはもうボディの丸さが素晴らしいので購入させていただきました。こう真横に伸びるタイプのグラキリスってこうなんて言うんですかね、三日月型というか、こう根に対して、背面はすごい丸いんですけども根の近くは、丸くならない株が多いんですが、こちらはもうその根を丸々カットしても、ボディ自体が丸いのでとても素晴らしい株です。これに合わせるのは宮下翔太さんの鉢。こう鉢の丸さとこのグラキリスのボディの丸さ、これがベストマッチしていいんじゃないかなと思って、これを合わせてみました。はい、グラキリスが一旦終了しまして、今度はこちらユーフォルビアネオフンベルティになります。僕が持ってる数少ないユーフォルビアの一つなんですけども、この木の肌感、それから、枝を伸ばしていく感じ、この独特な形が好きで、ネオフンベルティ僕は好きです。これの他にもね、もう一株あるんですけども、ちょっとね、未生にチャレンジしたいなと思って、2株目購入しました。こっち、見てもらえればわかるんですけども、こっちは花あるんですが、もう片方前から管理している方の、ネオフンベルティに関してはまだね花がないので、全然ちょっと開花時期が合わなくて、種を取るはずで購入したものなのに、受粉できずにいます。続いてまたグラキリスに戻って、こちらですね、大きめな株になります。これは管理して、4ヶ月ぐらいなんですが、根っこの周りがすごくてですね、土を抜いても全然取れなくて、根がこの鉢の表面にもうしっかりと張り付いてしまってなかなか抜けませんでした。こんなに張り付くかってぐらい張り付いてて、土をねほとんど取っても抜けなくて、4ヶ月でこの根っこめちゃめちゃすごくないですか。大きめな株って発根率が低いって言われているんですが、そんな株でねこんなに、根っこを伸ばしてくれて本当に良かったです。こちらに合わせるのは、沼野さんの鉢ですね。これは2月の草連で、沼野さんのショップから購入しました。ショップというかブースですね、草連のブースで、沼野さんのブースで購入しました。はい、続いてはこちら。これはね珍しいですよ。これはねパキポディウムデカリですね。パキポディウムってトゲがあるパキのがパキポディウムの特徴と言っても過言じゃないんですが、これはねトゲのないパキポディウムなんですね。もうね、ちなみにこちらパキポディウムデカリは、サイデスの1付属書1にもう記載されておりまして、野生採取が禁止となっております。なのでその現地のナーセリーで、管理されている株、もしくは、もうすでにね輸入されている株
しか購入することができないとても希少なパキポディウムになります。でこちらに合わせるのは姫野さんの鉢ですね、こちらアメユになります。もうこの鉢を見た瞬間にこのデカリに植え替えようと思って購入させていただきました。はい、続いてはこちら、この巨大なのはアデニアメタモルファになります。こちらのサボークさんで購入した株になりますね。もうサボークさんでどれぐらい管理されてるか分かりませんが、僕の方に来て、もう1年近く管理しておりますので、植え替え今年は行おうと思って、今回植え替えしています。こう人が植えたものなので手根の形とかがどうなっているかわからないっていうのと、こうサボークさんは根は切らずに発根管理しているので、もしね結構下長く伸びてたら嫌だなと思ってはいたんですが、手根自体はそれほど長くなくてですね、とても安心しました。こう抜いてから合わせたい鉢に合わなかったらどうしようっていう気持ちもあったので、そこはね、ちゃんと植えたい鉢に植え替えることができてよかったです。でその植えたい鉢はこちらですね、宮本かりんさんの鉢、11月に行われた東都暮らしで購入した宮本かりんさんの鉢、まあ、このサイズなかなかないので本当にねその、直接購入できてよかったです。続いてこちらは、またパキポディウムなんですけども、パキポディウムマンドリザラという種類になります。近年、新種登録された種類になりますね。まあ、ロスラーツムの亜種になる植物になります。マンドリザラ地方で取れる、株だからこうマンドリザラっていう、名前がついているそうです。こちらはですね、枝が伸びるタイプの魔界遠征に近いような、枝ぶりでもちょっと大きい種類になりますね。こう幹が太くなるのは結構珍しいらしくてなかなかないそうです。でちょっとね画角にあまり収まってませんが、この株すごいね、なんていうんですかね、こうトグロを巻いているというか、こうひねっているような感じの株で、素晴らしい株になります。これもあのサボークさんで購入した株になります。もうこれも去年の3月ぐらいに買って、で一昨年にはもうサボークさんに会ったのを見ていましたね。なのでもう数年これは管理されているんじゃないかなと思って、安心して、植え替えを行いました。この株にはこの鉢、ノーさんの鉢を合わせていきたいと思います。これはねちょっとね、あの陶器鉢コレクションで、僕の紹介から漏れてしまったんですが、これは昨年購入した鉢になりますね。メノス山さんの、ウェブサイトより購入しました。この株に対してどの鉢を合わせたらいいのかとはとかすごい悩んだんですけども、その時にねこの鉢が発売されてこれにしようと思いました。続きましてこちら今回のリストの中で唯一の灌木コミフォラになります。コミフォラというのが分かっているだけで、詳しい種類は分からないそうです。これもサボークさんで購入したんですが、サボークさん自体にも数本しかなくて、種類名までは分からないと言われてしまった謎のコミフォラ、これがねちょっとね樹形が素晴らしくて購入しました。なんだろうな、こうちょっとサボ、盆栽チックな感じの、枝ぶり、が素晴らしくて、いい感じにできそうだなと思い購入しました。で植え替える前はこの幹が地面に対して垂直になっていたんですが、今回の植え替えでちょっと斜めにして管理していこうと思います。はい、今回の植え替えの、大鳥、一番大きい株ですね。こちらアデニアフィリンガラベンシス、こちら、
もサブオークさんで購入した株になります。まあ、これからどうなるか分かりませんが、現状ですね、サブオークさんの、この販売されている中で一番大きい株だなと思いました。やっぱりね、大きいもの好きなので、もうこういうのには目がなかったです。これもね、やっぱりその手根がどうなっているかわからないっていう状況だったので、この植えたい鉢にどうしたらいいか、合わなかったらどうしようっていう不安もあったんですが、これもね、やはりそれほど深く根がなくて安心しました。こちらに合わせるのは姫野さんの鉢ですね。踊り子、もうこのサイズを、作ってくれる姫野さんには本当感謝です。もう僕みたいな大株ユーザーには大きい陶器鉢っていうのがもう必須になってきますので、無事ね、こういうこのサイズのアデニア植え替えることができて本当に良かったです。ありがとうございます。こちら植え替え終わって、水あげた後になります。まあね、表面の化粧砂は、いつも通り浅間砂を使っているんですが、まだね、こう表面に敷かれていないものがありますが、これに関してはちょっとね、浅間砂が足りなくて、入れられなかったので、この後ね買ってきて、また植えていきたいと思います。ありがとうございました。